さんです。どうぞ。フリーダムの皆さんは取手市のチームスパーク・ザ・ダンサーズ久我のユニットです。それでは今日の意気込みを聞いてみましょう。ハッピージャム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 皆さんこんにちは。こんにちは。フリーダムです。今回私たちが踊らせていただくのはウジョーミックスです。私たちは本当に舞祭りとダンスが本当に大好きで今日はその気持ちを皆さんに伝えたいと思います。笑顔と元気と感謝、皆さんにお届けさせられるように頑張ります。どうぞご覧ください。それではフリーダムの皆さんに踊っていただきます。曲は日立舞祭りのナンバーでハイタッチダンスウジョーミックスです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。
さんでした。もう一度盛大な拍手をお送りください。